タクが。2023年1月2日、私、正月帰省中で生まれ故郷の高知に帰ってたんですが、高知県大豊町、JR 土山線の大杉駅に来ております。岡山の方から高知に向かう途中を越えることになる四国山地のただ中にありますが、今回の配線巡りはここからスタートです。今回も高知編の動画ということで、土佐弁ご容赦ください。今ここですと、大杉駅ですと。でここから7キロ先の高知より土佐北川まで、まあ、今はこうやってこっち山こっちも山でトンネルをねいっぱい掘って、で土佐北川これ橋の上に駅があるわけですが、いつ新線になったんですか？ここ今から40年ぐらい前40年ぐらい前50年ぐらい前50年前だ50年前。正確には北半分が1973年ちょうど50年前まで、南半分は1986年今から37年前までそれぞれ現役だったルートです。ほぼ正解。北から南に向かって歩いていきますんで、先に古い区間から歩いていくということになりますね。それより前は旧線だったと。で、その旧線跡がこの区間めちゃくちゃ残っているということで、今から土佐北川に向けて旧線跡を巡っていこうということです。あっちですか？あっちです。はい、では歩いていこうと思います。あ、ほったらかしやん。はい、では歩いていきます。旧線区間は両方とも川沿いやったんですけど、この辺地盤が緩くて、地滑りとかかなり危ないらしく、それで地滑らないようにトンネルを山奥側に深く迂回する形で、新しく線路を引いたということらしいですね。ただその旧線跡もど田舎ゆえに痕跡残りまくるらしいということで、都会の散歩では見られない光景をねお届けしたいと思いますよ。大杉駅からこう来て、でここから信号来るとこの左でトンネル入っていくけど、はは、トンネル入りやすい右手行くと旧線、こっちが旧線か。あー、わかりやすいわかりやすい。これね、ちょっと低いけどこのトンネルが現役の線路で、こっちが旧線ということでね。はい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 、あっちが大杉でこれから路盤ということでね。でそこのトンネルから出てくる新線とそこで合流するということだ。はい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 、以降旧路盤ですと。でもまあ道になっとるわけや。この辺はまだね、まだね、大杉中央病院、全然中心市街地ではないけど、この辺はもう旧線の跡は全部道路ですね。はいはいはい、地滑り防止区域ともあるもんね。だから飛んでるね、奥に掘ったわけやね。はいはい、大杉トンネルができてから次の大杉が見えない。これや、うんうん、いいね。今ここやけど、あれが大杉中央病院で、だからこうね、こう滑ってくるわけだ。はいはいはい、危ないからトンネルを内側に、だいぶ内側に掘っていると。どんだけ道にしたって橋はもうわかるね、うん、この変な感じ。こんなまっすぐ、こんなまっすぐ、なんかこの狭さとね。さあ、それから川に対して垂直にかかってないやん。川がこれですからね、すごい斜めにまっすぐ。多分京台とかもそのまま流れね、うん、うん、この高さのまま今道路で持ってなくそのまま、あの高さでずっと、これも路盤そのままであろうと。ああ、一旦上から眺めながらってこと。これね、うん、これもちっちゃい水路を渡る橋があって、うん、はいはい、これそのままやったね。
あ、バラストうんぽいですね。そうですね。いやいやいや、はあ、ああ、やけどなんか入れるかなと思ったけど、逆にちゃんとこれがさ線路があったとこでしょ。そうです。でまあ保線用の橋やんか、うん、ほぼなんか今はこっちを渡ってくださいねと言わんばかりの柵を新しくつけてあるわけや。こっち危ないよとつけて、こっちを渡ってくれと言わんばかりではあるね。さあ渡っていきますよ。おお、すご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 。足元がもうパコンっていうやつが何枚かに1枚あるのが怖いが、残り方としては超すごいよな。まるっきり残っとるやんけ。はあ、ちゅう人が通ってそうやねこれ。だって苔も生えてないもん真ん中は。いや本当に足元がパコパコ言うのが。ちょっと乗り出させていただいて、どうかな。俺渡っとったわけやね。これが吉野川水系穴内川。あっちに今の新線の土産線のトンネルがもうだいぶ奥を通っておるわけですよ。まあ、ちょうど川の真上でございます。この辺に来ると廃線50年経過っていう感じが。よく見たら橋脚もぶっといのがあるね。そうそう、ぶっとい橋脚やね。すごいよこれ。ああ、しっかり残ったね。やっぱりと賛成ですからね。昭和10年1935年、226事件の1年前か。はいはい、もちろん字幕で出しますが、はいはいはい、到達ですと。なんかあったもんやね。これさ、苔も真ん中は生えてないしさ、生活の道としてあっちに家があるな。こっちに何か家があって、人が通るためにこの橋残されたという話もある。ある。ちょっとどうかは分からんけど、公式には言えんか。その甲がね、うん、これをいつ何が起こってもおかしくない橋を道ですとは言えんけど、うん、暗黙のあれで残してあるという説はあるわけか。そうそう、だって結構こっから先も綺麗やもんね。まあ木こそ落ちてはいるが、全然歩けるもんね。ここはね、ここはねかここはねか。不穏やな。あっちが橋で、面そうやね、壁面はまあ石垣はやっぱり。これはあれ、緑色片岩の。なんですって、うん、緑色片岩、この石一個一個の話。そうですか。サンバーガー隊の、ね、はい。なんか一気に行きましょう。これ溝が残っちゃう。そこ？そこじゃない、うん？なんかズボッと行きそう。よいしょよいしょよいしょ。四国山地ってマムシ出るやん。マムシがね。始まった始まった。道があるよね。まあ、しょっちゅう人が急か。
一応最近も踏まれたような感じがするもんね。確かに踏まれてなかったら辛い。よいしょ。ああ、やっぱ草生えてないと、ああまだ路盤やね、間違いないねという気はするが、一旦ヤブに入るとバラストがね、そうだね、全部バラストが残って歩きやすいは歩きやすいが、たまにこういう水路を渡る橋もあり、あれ厳しそうやね。ススキ、よいしょ、よ、あ、お宅が、ああ残ってはない、やってはないか。2014年に訪問した方のブログを見ると家が現役で、こんな生え放題じゃなくて畑とかもあって綺麗になってましたね、9年でここまで行くんですね。そうだよ、こういうことね。はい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 、間違いなく路盤です。うん、あるじゃないですか、あるじゃないですか。これは何ですかね、落石の登山線ではよく見られる。うわ、ロックシェードって言いますね。ロックシェードか。ああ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 、あいいですか。えらいもんで、まあほぼ完全に、あれスズメバチのつやろ。えらいもんで、まあほぼ丸々残っていますな。で、どうやって撮るかこれ。こっちやね。はいはい。よー。おー。おー。S が残っちゅうやん。いや、あれはね。あ。あれは多分。マジ？ここで？おぉ、びっくりした、はい、スズメバチの巣が丸ごとです。おぉほほほほほ、ちなみに私、一回刺されておりますのでないとは思いますが、ささっと出ておきましょう。あ、外視がめっちゃ打ち捨てられとるやん。気持ち悪いな、こんだけいっぱい適当に打ち捨てられとると。なんか中の幼虫みたいね。でこれが、この左が大杉トンネルの出口、現役、現役新線との合流点というか。そうです、ここなわけね。幹線特急乗ってくると見えます。ああ、これだ、あっちからね、うん、はいはいはい。スタートして約1時間半分ぐらいや。半分かな。こっからちょっと難所があるんで。ここまで難所じゃないの？ここまで高速道路だから。高速道路で、ここからちょっとだけ現役の線路も旧線と同じところを通ってますので、平らな廃線跡というものがなくなってしまいます。線路は旧線時代から使われているトンネルがあるんですが、我々はこれを迂回すべく険しい山道を進むことになります。これは旧線時代から使われていそうなトンネルですものね。はいはいはい。で、あっちと、ああ完全に人里。これは新線、現役。あっちが大杉方。次の急線はそこから分岐をして、こっちじゃなくてこっち、この道を行っていたと。まあここは今道は便宜上掘ってあるけど、水平にあの道につけとったというわけね。
おそらく。あの何二車線の道が急線そのものとこ。あ、そうなんや。へえ。このショベルカーが4台止まっている膨らみ、このあるあたり、はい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 、ここからがまあ大王信号所から戸崎田川駅。はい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 、新線はあのトンネルの中なわけよね、対岸の、はい、の中で、よしよし、また配線マニアが来てるでしょうかね。見えてきましたな。はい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 、1973年11月にできたとありました。北半分の新線の大杉トンネルができたのと同時ということになりますね。ここ南半分なので当時はまだ旧線を使ってたはずですが、北の新線は土砂災害対策が急がれて作られたということを考えると、これも同じ理由で同時に作られたんでしょう。おそらくその後この南半分も新線大豊トンネルが1986年に開通したんで、このロックシェードは都合13年しか使われなかったということになります。あ、電気は新しいね。そうやね。はいはいはい、トンネルでござーい。文字が薄れて読めませんが、何ヶ峰トンネルやろね。剣ヶ峰か。ああ、これダイヤを見よう。まあ鉄道としては廃線やけど、電気的には普通の通路として使っているので、割と気軽に入れる廃線トンネルであるということね。うん。ええやんええやん。たどつき点92キロ625メートル70、剣ヶ峰トンネル延長38メートル5、ナンバー62。これがまたダイヤを見ようの後なんです。ああ、おうおう、また鉄橋や。すごいですね。すごいすごいすごい。いいんじゃない？おお、右側の柵がない。左はあるけど。これはちょっと。というわけでですね、なんかあるね。いやー、空っぽの小屋やね。小屋あれが新線、そしてあの橋の上に京城駅、戸崎北川駅があると。
うわぁ、行いよ。佐北川駅で新線トンネルと。ああもう土佐北川駅のホームの一番突端がちょっと分かりにくいけど、これに見えてますかね。一方急線はこんな感じ。着きましたと。これがあの駅上がっていく階段か。ちょっちょっ、死ぬぞ。ここはもう奈落や奈落。ここ危ないね。これが今の土佐北川駅、まあ、橋の上で、急線はこっちですと。そうです。急線と新線が一致するのはこのもうちょっと向こう、そしてそこに旧土佐北川駅もあると。で、ここから先歩行者は進めませんということですね。これにて大杉土佐北川間7キロ、7キロって言うけど歩行者戻るしかありませんので、この感じが綺麗なんよね。違いか、違いか。そこまでさっき来たわけよね。そう、そこまで来た。ね、本当にね、もうこの待合の上に飛び乗ってしまいたいぐらいやけどこの待合ですよこれ。けどこの待合とあそこのコンクリの間がまあ奈落やったわけよ ね、 そうね。恐ろしいと。下見ればこの深さですからやっぱり来るのは危ないのでそこが限界なんでしょうが、ですね、必要もないっすね、うん、普通の方はね。こちら土佐北川駅ホームでございますと。そこキワキワまで来れると。そこが急線と。でそのままここに合流してその辺に旧土佐北川駅があるということですわ。改札口とは。以上、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。